どうもこんにちは、僕です。昨日ですね、簡単に Vlog ができるっていうアプリを入れたので、早速活用してみたいと思います。それでは今日のシミラテレッツラゴー。さすがに話さないのもあれなので、最近コーヒー入れながら思ってることちょっと話してみますね。やっぱり福岡市民なら誰もが思っているであろうということですね。結構大事な話ですよこれ。いつになったら天ぷらの平尾にカレー塩抹茶塩戻ってくるんだですね。もう僕の中ではもう一大事なことです。僕のいつも行く平尾にはなくて、もしここの店舗にあるよって情報をお持ちの方いたら教えてください。どしどし募集しております。今こちらコーヒーを固めたタンパーですね。コーヒーのエスプレッソを入れるときに押し固めるやつです。あんなちっちゃいのに1万8000円しました。高いです。なんか狂ってます。あれね、でもね、1万8000円する理由も結構あって、重さが結構ちょうどいいのと、あとあの長さを調節できるっていうのと、あと指痛めづらいんですよ。あのゴムのクッション材が入ってて、なんで結構重宝しております。結構使ってます。もうめちゃ使ってます。やーべえ、喋ることなくなった。むしろ、こんなもんだよね、最初だからね。はい、トントントンとして、今からラテアートをしていきたいと思います。ですね、僕の手違いで、てか僕の容量不足で、だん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 上に上がってってね、そしてラテアートやってるところが見えない。何のために撮ったんっていう感じですけど、ちょっと見といてください。最近この柄ね、ハマっててね、結構綺麗なんです。うまくいくと見えないですけど、こうリーフをこうちょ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 って書いて、上にハートやって、で白鳥の首を描くっていう。こちらですね。見えた。ちょっと今日失敗しちゃったんですけど、いっかということで、ではこちらの方で終わりたいと思います。